Maayong gabi, kamusta? まやです。一週間ぶりですね。韓国から帰ってきました。はい。では、今回の動画では、買います。パリッという動詞の現在形、過去形、未来形と文の作り方を教えさせていただきたいと思っています。では、始めます。はい。いつものように、まず最初は単語からいきたいと思います。では、始めます。はい。pagkaonは食べ物のことです。いいですか？pagkaonです。はい、次はグライです。グライはお野菜です。野菜のことです。はい、次はイスダはお魚です。フィッシュですね。はい、next はitlogは卵です。はい。ブガスはお米のことです。米ですね。はい。次はカルネはお肉です。いいですか？で、カルネはお肉ですね。マノクは鶏です。鶏です。だから、カルネンマノクは鶏肉です。でも、買うときは、カルネンはなくていいですよ。マノク買いますって言ったら OK です。いいですか？カルネンマノクかマノクです。はい、次は、バボイです。カルネンバボイは豚です。カルネンバボイは豚肉です。これもバボイだけでいいです。いいですか？はい。カルネンバボイは豚肉です。はい。次は多分笑うかもしれないんですけど、悪口じゃないんです。はい。バカです。バカは牛ですね。牛のことです。で、カルネンバカは牛肉です。はい。カルネンバカは牛肉のことです。バカです。牛です。はい。次はイムノノン。私のカタカナすいません。字が汚いです。はい。イムノノンというのは飲み物です。多分発音しにくいんですけど、イムノノンです。イムノノンですね。はい。次は茶です。茶はお茶です。茶です。はい。ジュースは英語のままです。ジュースはジュースです。はい。いいですか？で、オレンジジュース、マンゴージュースというふうに言いますね。はい。はい。次はカフェはコーヒーです。カフィーですね。はい。サニーナ。これはもうイムノノンとバンカオンじゃないです。サニーナというのは服です。服です。はい。服。全部サニーナって言います。サニーナです。はい。その次はチネラスです。チネラスはスリッパのことです。はい。チネラス、スリッパです。はい。メディアスかメジャス。どっちでも OK です。はい。メジャスは、私はメジャスの方が言いやすいので、メジャスで言います。はい。メジャスは靴下です。メジャス、靴下です。すいません、風です。はい。次はサパトスは靴です。サパトスです。パンタロンはズボンです。パンタロンです。次は文法の方に行きたいと思います。はい。パリッ
パリッ。パリッっていうのは買いますですね。の本当の形です。これはパリッです。いいですか？で、パリッの未来形はムパリッです。ムパリッ。ムパリッです。でも、ムパリッだけじゃなくて、マグパリッっていう言葉もありますよ。でも、今回はムパリッだけ紹介したいと思います。いいですか？ムパリッは買います。未来形です。マグパリットはここら辺に入力しますので、見てください。はい。マグパリッ、ムパリッです。同じ意味ですね。どうしようかな。同時に紹介しますかな。はい、いいですか？で、過去形はニパリッです。ニパリッ。ニパリッですね。このニパリッも他の言い方があるんですよ。それはナグパリッです。ナグパリッ。ここに入れます。はい。ナグパリッ、ニパリッはパリッの過去形です。ムパリッ、マグパリッはパリッの未来形です。はい。で、最後はナガパリッ。ナガパリッ。ナガパリッ。ナガパリットは買っている、買う、現在形。パリッの現在形です。はい、いいですか？では、例文を作ってみましょう。文の作り方は簡単です。心配しないでください。はい、では教えます。はい。文の形はこんなんです。もちろんここに入るのは動詞ですね。Mupalitかmagpalit、NipalitかnagpalitとNagapalitです。この3つです。いいですか？ここです。で、こうは私です。私。で、次はongです。これは U と G ですね。ongは日本語のをです。ご飯を食べます。そのをですが、ongです。いいですか？で、ここは目的語。いいですか？ものです。いいですか？じゃあ、例文を作りましょう。はい、1番。私は靴を買いました。私は靴を買いました。買いましたなので、ニパリッかナグパリッですね。はい、ニパリッを使いますね。ニパリッです。だから、ニパリッコオンサパトス。いいですか？ニパリッコオンサパトスか、ナグパリッコオンサパトスです。それは日本語では私は靴を買いましたっていう意味になります。いいですか？では、時、タイム、時間を入れましょうね。例えば、私は昨日靴を買いました。いいですか？私は昨日靴を買いましたって言いたいときは、昨日、ここでもいいし、ここでもいいし、真ん中でも大丈夫です。はい。昨日、kagahapon、kagahapon、覚えてますか？kagahapon、nagpalit ko og sapatos。それとも、nipalit ko og sapatos kagahapon です。kagahapon の真ん中に入れるバージョンもやりましょう。はい。nagpalit ka, nipalit ko kagahapon og sapatos です。わかりましたか？では、もっとこの文を長くしましょう。はい。場所も入れます。どこで買ったのかという場所を入れましょう。じゃあ、私は昨日デパートメントストアですか？デパートで靴を買いました。はい。kagahapon nipalit ko og sapatosでsa department store か mall ですね。department store です。kagahapon nipalit ko og sapatos sa de のことです。さ、department store です。わかりましたか？はい、もう一つの文を作ってみましょうね。はい、今回は未来形にします。いいですか？未来形です。じゃあ、私は明日、いいですか？私は明日、パレッケ、市場で鶏肉を買います。私は
明日市場で鶏肉を買います。Mupalit ですね。未来形なんで。Mupalit ko og 鶏肉 karneng manok それともマノクだけでいいです。じゃあマノクだけを使いましょうね。Mupalit ko og manok 明日 ugma いいですか。さ場所ですね。さの助詞さという助詞palengke Mupalit ko og manok ugma sa palengke です。私は明日市場で鶏肉を買いますです。わかりましたか。はい、最後いきますよ。最後は現在形です。いいですか。じゃあ私は毎月いいですか。私は毎月服を買います。私は毎月服を買います。ではここはNagapalitですね。パリットの現在形です。Nagapalit ko og 服saninaですね。で毎月はtaga bulan覚えてますか。taga bulanです。Nagapalit ko og sanina taga bulan 私は毎月服を買いますという意味になります。わかりましたか。文の形さえわかれば文作りはとても簡単になると思います。ではよくわかったかどうかをチェックしてみましょう。私が今から言う日本語の文をビサヤ語にしてみてください。答えは下のコメントボックスに書いてくださいね。では1番、私は毎晩市場で魚を買います。いいですか。私は毎晩市場で魚を買います。それは1番です。で2番は私は昨日靴下をモールで買いました。私はモールでデパートメントストアモールで靴下を買いました。はい。で3番目は私は明日服を買います。私は明日服を買います。はい、以上です。今日のビサヤ語のレッスンはとても長いとは思うんですけど、よくわかりましたか。すいません、今日はちょっと風が吹いているので私の発音とかはあまりはっきりしてないかもしれないんですけど頑張りましたはい、質問とかコメントとか他に習いたいこととかがあればぜひ下のコメントのボックスに書いてみてくださいね。私にイメールをくれた方々には申し訳ないんですがまだイメールを返事ができません。なぜかというとイメールのパスワードが忘れましただからちょっと開けれないです今。はい、いいですか。ではまた次のビデオでPaalam! Maraming salamat po!